こんにちは、フットボールレディオの松です。2022-2023シーズンヨーロッパリーグプレーオフファーストレグ、バルセロナ対マンチェスターユナイテッドの総括プレビューを行っていきたいなと思います。こちらのラジオはただいま紹介しました試合の大きなネタバレを含む内容を話すラジオになっていますので、試合内容結果等を知りたくないという方は一度ラジオを止めていただいて、試合をご覧になられた後にもう一度こちらのラジオにお越しいただければなと思います。では早速始めていきます。バルセロナのホームでありますカンプノーで試合は行われました。バルセロナはシャビ監督のもと 4-3-3 の形です。ゴールキーパーテアシュテーゲン、4バック右からアラウホ、組んでマルコス・アロンソ、ジョルディ・アルバ、3セッターペドリ、フレンキー・デヨング、ケシエで、右にハフィーニャ、左にガビ、ワントップレバンドフスキというような形になっております。で、対するマンチェスターユナイテッドはエリック・テンハグ監督のもと 4-2-3-1 の形です。ゴールキーパーデヘア、4バック右からワン・ビサカ、バラン、ルークショー、マラシア、ダブルボランチにカゼミロとフレジが入り、右サイドにですねブルーノが入りまして、トップ下にベホーストで、左にサンチョが入ってワントップにラッシュフォードというような形でございました。では試合結果といきまして、合計スコア2-2のドロー決着ということになりました。後半に入ってですね、コーナーキックからの、マルコス・アロンソのヘディングでバルセロナが先制し、51分、ショートカウンターからのね、ラッシュフォードの見事な、まあ、ニア抜きのシュート、非常に難しいシュートでしたけれども、まあ、あれをね、決め切ることができるのが今のラッシュフォードのね、まあ、攻撃のところでの、まあ、質っていうところではないですかね。そして58分20秒、コーナーキックからのね、ショートからのラッシュフォードでね、ハフィーニャを、まあ、縦で抜いていく、狭いコースを抜いていく中からのクロスに、まあ、ブルーノがね、まあ、反らした中での、まあ、クンデの胸に当たるような形でのオンゴール、そして75分に、バルセロナが同点弾として、右サイド、まあ、あまりね深い位置を取ってなかったんですけれども、あり気味に近いような形でのハフィーニャのクロスに、まあ、レバンドスキには合わなかったんですけれども、まあ、そのまま流れて、ゴールネットを揺らすということになりました。では内容の方に触れていきたいなと思います。まずはホームのバルセロナから、まず攻撃時、まあ、ビルドアップの話なんですけれども、アラウホがね、まあ、右サイドバックで起用されていて、まあ、クンデが右サイドバックで来るのかなと思ってたんですけど、まあ、アラウホが右サイドバックで起用されていたので、まあ、ある程度左の、まあ、サンチョだったりとか、まあ、ラッシュフォードだったりとか、まあ、この辺りの突破力っていうところをですね、まあ、警戒しての、まあ、アラウホの右サイドバックの起用だったのかなと、まあ、試合が行われる、まあ、前日会見でもですね、まあ、シャビがラッシュフォードのことを、まあ、非常に警戒するようなコメントも出していたし、まあ、ユナイテッドではラッシュフォードが基本左で使われていることが多いので、まあ、そのあたりでね、まあ、アラウホ、まあ、サンチョも出ていたっていうこともあるでしょうけど、まあ、左で使ってきた、ごめんなさい、右のサイドバックか、で使ってきたのかなっていうふうには思うんだけれども、まあ、確かにね、対人の部分とか空中戦っていうところで、まあ、素晴らしいものを提供できる対人の強いサイドバック兼、まあ、センターバック、まあ、基本はまあセンターバックの選手だと思うんだけど、ですけれどもやっぱりビルドアップの時に、まあ、アラウホも含め、まあ、組織としてボールを持つっていうところにこだわりはやっぱり持つんだけれども、やっぱり人のね、まあ、距離感っていうところでうまくその近い距離に立ててなかったりとか、少し離れすぎていたりとかで、やっぱりそのボールをうまく、ダイレクトでつなぐことができなかったりとか、やっぱりバルセロナって基本的に両サイド、特に今日だとハフィーニャ、まあ、右をやっぱり起点として作りたかったと思うし、まあ、アルバなんかはね非常に巧みなポジショニング取りながら、まあ、高めと低めっていうところをうまく使った中での内外っていうのもうまく使い分けていたんで、まあ、アルバは本当にさすがの質を提供してくれるなと、いうところは試合を見ていてもね、まあ、感じるところはあったんだけれども、やっぱりフレンキー・デヨングとか、まあ、ケシエとか、まあ、ペドリ・ガビっていうね、こういった、まあ、選手を使ってる、まあ、ブスケツがいないっていう中で、まあ、こういった選手たちを使ってるんだけれども、やっぱりね、まあどうしても動きのところで、まあ、変化を出すようなタイプが多いので、まあ、ブスケツの不在っていうのも、まあ、少し感じてしまうような、まあ、試合の内容だったのかなと、まあ、ベンチにはいたんで、まあ、ブスケツを使ってもよかったんじゃないかなと、特にユナイテッドのね、まあ後で話しますけど、守備のところでの課題っていうのが結構見えてたんで、まあ、そのあたりでうまくかわせていたし、人の質っていうところで、まあ、かわせていた分、より組織としてボールを持つところで、
距離感っていうところとやっぱり幅っていうところでの、まあ、認識、やっぱりサイドバックが低めで幅を取るとやっぱそこを潰されるというか狙われるんで、できるだけやっぱり高めのところで幅取ってね、高めといっても高すぎてはダメなんですけど、まあいい距離感の中での、ポジション取りっていうところの中での末広がりっていう形をうまくこうね、使っていけるようになれればバルセロナはもう少し、まあ、組織としての、まあ、構築力と、まあ、プレス回避っていうところも多分今以上にこう安定感のあるものが提供できると思うんですよ。やっぱり今のバルセロナって確かに上手いんですよ。選手も上手いし一人一人の質が高いんだけれども、やっぱりそのバタバタしたパスも多いし、周りがね、上手い選手がもちろんいるからこそできてるっていうところもあるんだけれども、でもやっぱりロストもその分多いしね。実際やっぱりバルセロナがもともとやっぱりこう黄金期を築いていた時ってやっぱり近い距離感の中で、ちゃんとねサポートを行いながら、まあ、内外をうまく使い分けた中での、まあ、個人戦術っていうところでの両サイドバックの質、まあいい時はやっぱりダニ・アウベスの前世紀とジョルディ・アルバって本当すごかったじゃないですか。なので今日もアルバは良かったんだけど、やっぱアラウホはね、まあ、サイドバックとして対人とかは強いんだけど、やっぱりそのバルサがもともと求めているようなその判断の部分とか立ち位置の部分ではやっぱり結構荒になってるなというか、狙いどころになってるなっていう風には感じたんで、まあでもそれをねこう選んでるのはシャビですから、まあ僕の中ではね、ボールを持つっていうところでこだわりを持つことは別にいいとは思うんだけれども、まあ、バルサはバルサでやっぱりボールを持った中での前進っていうところはやっぱりもう少しこだわりと、やっぱりそのなんて言うんだろう、まあ、構築力、相手に応じた変化っていうのをうまく作れるようになっていかないと、もったいないなというか、守備でいい分ね、やっぱり攻撃の部分でもちゃんとその、まあ、組織としての、まあ、つなぎっていうのをやっぱ見たいですよね。やっぱり人ベースっていうところも結構今のバルサありますからね、はい。で、守備の部分はね、まあ、今も言いましたけれども、まあ、前からのプレスの制限でしっかりと一つ構えて、レバンドフスキとガビがね、まあ、ユナイテッドのセンターバック2枚に対してね、まあ、捕まえに行くような形で縦スライドで出てきまして、まあ、ガビはね左からもう絞ってきてっていう形ですけれども、で両サイドに関してはアルバが高めの位置までね出てきて、ワンビサカを警戒で、ルークショーに対してはハフィーニャが見るような形でね、しっかりと前からのプレスではめ込むと、そこでユナイテッドの、まあ、ビルドアップと、まあ、ポゼッションボール保持っていうところをうまく制限かけていたし、まあ、その中でユナイテッドもね、まあ、別の選択肢っていうのを使ってはきたんだけれども、やっぱりエリック・テンハグっていう監督がボールを持つことを好むことを当然ね、バルサとしては分かってるわけだし、ボールを持つ中でもまだまだユナイテッドにも課題が多いっていうところは、まあ、バルサがね、分析した中でも分かっていたことでしょうから、やっぱりそこからの、実際ねやっぱりバルサロナがうまく圧縮をかけた中での、まあ、ユナイテッドのロスト、ユナイテッドどうしてもやっぱ縦方向への意識も結構強いので、シンプルに落とせばいいものを結構ね難しい選択取って、まあ、縦方向っていうところ、まあ、ラッシュフォードがいるからっていうところもあるんだけれども、でもまあそういった中での回収とかもうまく使って、まあ、ショートカウンターの中での、まあ、決定機みたいなものとかも結構ね作れていたのは良かったので、だからやっぱり守備ではよくて、まあ、攻撃でもある程度の質は提供するんだけれども、でもやっぱり人ベースのところがやっぱり攻撃の部分ではやっぱり多いかなっていう印象かな、バルセロナの試合を見ていると、だから守備がね非常に組織的に機能してたので、今日の試合見てるとね、なのでその分やっぱり攻撃にもやっぱり持てるはずだから、これだけの選手持ってるわけですからね、世界でもトップクラスの選手たちベンチ層にも控えてるわけですから、まあこれをね生かすも殺すもまあ監督ですけれども、まあシャビは結構ねいい選手取ってもらってますから、ね、この質をやっぱもう少しね攻撃のところでもやっぱりボールを持つっていうところでね一時代を築いた、チームだし、そこの中心としてねプレーしていた人ですから、シャビは、まあ、そこをこうどう構築していくかですね、はい。で、マンチェスターユナイテッドのお話に移りたいなと思うんですけれども、
まあ、ユナイテッドはですね、まあ、状況によってまあ3バックと4バックを使い分けるような形でまあビルドアップは形成してたんですけれども、やっぱりですね、あのボールをつなぐっていう中でうまくやっぱりサポートまだ行えてなかったりとか、まあ、距離感が少し遠いなっていう中でのね、難しい判断からのまあショートパスっていうところでうまくボール回収されて、失点になってもおかしくないようなシーンとかも結構あったので、やっぱりボールを持つっていうところにこだわりを持つんだったら、やっぱりもう少しゴールキーパーを含めた中でのビルドアップっていうところと、うまく状況に応じた内外の使い分けと可変っていうのをもっと上手にね、使い分けるようになっていけたらなっていう感じですかね、まあでもその辺はね、やっぱり今ユナイテッドはテンハグになってまだ時間もまだ浅いし、言うてもまだ半年ですしね、あと 2,3 年経った時に、まあ、どうなるのかっていうのはまだ楽しみな部分はあるんだけれども、ね、まあ、デヘアも、まあ、本当に見事なシュートストップで、まあ、ハフィーニャの、ね、コントロールシュート、まあ、あれをキャッチした時はびっくりしましたけども、ね、いつの試合だったか忘れたけど、プレミアリーグの試合でね、ハリー・ケインのシュートを、まあ、キャッチしたことを思い出しましたけれども、まあ、とにかくこの人はシュートストップとかね、もうそういうキャッチングっていうことに関しては、まあ、本当にすごい質を持ってるゴールキーパーだっていうことはね、まあ、素晴らしく証明してくれたんだけども、でもやっぱりその分相手にチャンスを与えてるっていうことですから、まあ、そういうチャンスをね、やっぱりできるだけやっぱり相手に与えないためにも、やっぱり含めたビルドアップ、ゴールキーパー含めたビルドアップっていうのも求められてくるし、まあ、組織としての構築力っていうところも当然求められてくると。で今日はね、まあ、ラッシュフォードも左右に流れたりしながら、まあ、ワントップ起用だったんで、まあ、左右に流れたりしながらね、まあ、うまく起点を作った中での、まあ、クロスだったりとかっていうところで、まあ、ターゲットもしっかりとね中に入っていくようなことはあったんで、その辺は良かったと思うし、でベホーストがね、トップ下で起用されていたんですけれども、まあ、プレミアリーグのね、まあ、直近の試合でもこういった形で使ってましたけれども、やっぱりね、2列目のところからある程度その守備でしっかりと貢献しながらね、抑えるところを抑えてくれる選手なので、まあ、そのあたりの、まあ、起用っていうところと、やっぱりその高さっていうところで、バルサがはめてくるプレスで難しいってなったら、やっぱりベホーストに向けて、まあ、デヘアもボール蹴ってましたから、まあ、こういったところでね、まあ、ある程度収めてくれる瞬間もあったので、この辺はやっぱりユナイテッドの今の武器だと思うんですよ。今までこれができなかったわけですからね、やっぱりラッシュフォードとマルシャルだったら基本的には厳しいですから、まあ、そこでこういった武器も使えるようにはなったのは良かったんだけれども、やっぱり出てくる分背後っていうところが空いてくるわけなので、そこをねやっぱりそのボールを持つ中でこうクリエイトしていけるようになりたいですね。そうなった時に、まあ、ラッシュフォードとかサンチョの、まあ、抜け出しっていうところでうまくそのアクションを行っていってゴール方向に進めていければいいんだけれども、結構詰まった状況とかうまくサポートをこれてない中で背後に蹴り込んで、まあ、回収されて読まれて対応されてみたいなこともあったりはするんで、まあ、バルサがね結構無理にパスをつないでくれて、あのミスをねしてくれたりして、まあ、ショートカウンターができたりっていうところはあったんで、まあ、お互いにこうねボールを持つ中での課題が見えた中での試合ではあったんだけれども、でもまあ一瞬のね、まあ、その隙みたいなもので、まあ、ラッシュフォードとかは本当に今はねボール持っちゃうと何かこう生み出す人に今なってますから、ね、基本的に同点弾もそうだし、まあ、2点目のゴールもそうだけれどもね、基本的にやっぱオンザボールで、まあ、違いやっぱ見せつける選手だなっていうところはね、まあ、今日の試合を見てもやっぱり思いましたし、まあ、オフザボールでもね、まあ、非常にいいランニング見せてこういい形でね抜け出すような動きとかも見せてはくれていたんだけれども、でもやっぱり、まあ、今から守備の話に移りますけれども、やっぱり今のユナイテッドに必要なのはやっぱ守備の部分でのしっかりとした制限、組織としての制限ですね。やっぱりラッシュフォードが、まあ、ふわついたプレスが多すぎるのと立ち位置ふわついてるんですよ。うまくやっぱり限定していかないと、ブルーノがせっかく圧縮かけるためのスイッチ入れてるのにラッシュフォードが連動できてなかったりとかするシーンがあったんで、めちゃめちゃもったいないんですよね。そこでうまくこうコース限定していければ左右で多分捕まえられたと思うんですよ。多分アラウホサイドに逃げれていけるんで、ブルーノがちゃんとこう右サイドからこう詰めてきてるんでね、でアラウホサイドに詰めていければそこで回収してショートカウンターということも狙えるし、まあ、そこで限定することによって
相手の判断はね、どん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 早くしなければならなくなるし、狭い局面でのキックになるんで、ボールも当然ブレてくると。まあそうなってくると、当然ね、我々のユナイテッドの選手たちとしても対応しやすいし、まあレバンドスキっていうね、まあ超人的なタレントも今日も素晴らしかったけどね。まあこういった人がいるけれども、でもやっぱりレバンドスキといってもね、まあブレてくるボールに対して、やっぱり自分のね、その体の、まあ、届く範囲と、まあ、うまく体を入れられた状態でしかやっぱりなかなか難しいですからね、どんな選手であったとしても。そこでやっぱりそのブレたボールに対してレバンドフスキと、まあ、バランだったりとかね、まあ、やり合う中で、まあ、ボールを回収できる率っていうのも高まるわけじゃないですか。なので、まあ、そういったところですかね。だからやっぱり今日の試合を見ていると、まあ、オンザボールで違いを作ったらユナイテッド の、まあ、その個人としての凄さみたいなものも、まあ、垣間見えたユナイテッドなんだけど、守備の部分も結構まあらは多いし、特にやっぱりラッシュフォードが前残りでこういった形で違いを作ってくれてるからこそいいんだけれども、ここでやっぱり違いが作れないってなると、やっぱりこの守備の部分でも貢献できるようになっていかないと、難しくなってくるし、どうしてもやっぱりその、まあ、僕もね最近やっぱりユナイテッドのラジオというか、まあ僕はユナイテッドのサポーターなんで、まあ、ラジオの方はよく投稿させてもらうけれども、やっぱりゴールを決めたりとか、まあ、抜け出しの部分でどんどん良くはなってると、まあ、オフザボールも少しずつ良くなってるよっていう話はしてましたけれども、まあ、守備の部分ではね、やっぱりその穴になってる瞬間はね、まあ、ありますよっていう話はまあちょくちょくまあさせてもらってはいるけれども、まあ、今日は結構目立ってましたね。まあでも引き分けにもつれ込むだけの質を提供できたから、それはそれで良かったのかもしれないけれども、でもこれはあくまで結果論ですからね。だから直近ね、やっぱりこうプレミアリーグでアーセナルとマンチェスターシティの試合見ましたから、そこでこう組織としてね、まあ機能している攻守の連動っていうのを見た後に見ると、やっぱりお互いのチーム、バルサもそうだしユナイテッドもそうだけれども、やっぱりまだ組織としての荒さっていうのは、まあ、見えるなっていう瞬間が垣間見えたんで、特にこの両チームは今ヨーロッパリーグの舞台で戦ってるけれども、間違いなく来シーズンはチャンピオンズリーグに出てくるでしょってなったら、やっぱりシティもアーセナルもそうだし、まあ、バイエルンとか、まあ、パリとかもそうだけれども、まあ、こういったチームを倒して、まあ、どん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 上位に上がっていかなければならないわけじゃないですか。ってなると、今見えてる荒っていうのは徹底的にやっぱ削ぎ落としていかないとね、その個ベースで解決できる瞬間はあるけれども、その個ベースで解決できない瞬間っていうのはやっぱりシーズン通して戦ってると必ず出てきますからね。そういったチームって基本的にやっぱりいいシーズンもあれば悪いシーズンもあったりとか、人に頼る分その人がいなくなると一気にパフォーマンス落ちたりするわけですからね。だからまあ、両監督ともね、別に悪い監督っていうわけではないんですよ。本当にいい監督だし、テンハグも素晴らしいし、まあ、シャビもある程度しっかりとやってるっていうところはあるんだけれども、まあでもね、まだお互いやっぱりね、テンハグはまだ就任間もないし、でシャビは 2,3 シーズン目かなだと思うんだけど、まだまだね、まあ、組織としての構築、特にまあ攻撃のところでの構築っていうところに、まあ、もう少し時間が必要なのかなっていう感じですかね。だからテンハグはまあこれからどういうふうにそういったところを直していくのかねっていうところだと思うし、シャビに関してはそこをまずまた加えていかなければっていう感じではないですかね。はい、ということで以上でございます。あ、ごめんなさい、一つね、個人的にね、今日の試合でちょっとこうすごいなんか個人的に気に入ったシーンがありまして、まあちょっとユナイテッドの話になるんだけれども、ぜひ見てもらいたいのが、後半の74分ぐらいだったかな、ユナイテッドの自陣深くでのカゼミロとガビの接触からの、ボールが外に出た時のカゼミロと、まあ、ガビのそのやり合いというか、まあね、接触の後の表情を見てほしいんですけど、まあ、カゼミロがねすごいね、もうどうだみたいなね、まあ、カゼミロの方がちょっと身長高くてちょっとこう見下すような感じで見てるのよ、ガビを。ガビもすごいんだよ、本当にすごい選手なんだけども、なんかこうね、やっぱり経験値的なところとか、まあ取ってきたタイトルの数とかね、レアルマドリードで取ってきた数とかっていうのもやっぱカゼミロすごいですから、まだあの対応も見事だったしね、その辺でのねカゼミロの表情とか見ても
なんかこの人やっぱすげえなっていう風に思うんで、まあ、ユナイテッド目線なんですけど、まあ、ぜひね気になる方は見てください、ね、74分のシーン、カゼミロの表情を見てください、本当に、はい、ということで以上です。本当に最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ぜひ最後にチャンネル登録とコメント、 Twitter、Instagram やってるので、よろしければフォローの方もよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。